さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回はこちら、ライゼン7搭載、中英のミニパソコン RZ ボボックス。お、今回はミニパソコンなのね。はい、しかもこちら、AMD ライゼン7搭載なんです。え、ライゼン7搭載ということで今回の動画は、まずは RZ ボックスがどんなパソコンなのかホームページのチェックをして、次に開封、外観やスペックのご紹介、そして次に性能テスト、最後に開けられるところを開けてみてどんな風な構造なのか見てみたいと思います。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは行ってみましょう。ではまずこちらの RZ ボックスのホームページを見ていきましょう。コンパクトで高性能を第一に掲げているみたいですね。そして何やら近未来的な写真にパソコンが載っていますね。あんたこういうの好きでしょ。大好物です。では下にスクロールしていって、CPU の紹介ですね。高性能プロセッサー、AMD ライゼン7 5800H と書かれていますね。こちらはノート用 CPU ではあるんですが、8コア16スレッド、クロックは最大 4.4GHz。なのに TDP は 45W とかなり省電力なのに性能も高い CPU みたいですね。おお、これは性能に期待ね。その下にはシネベンチ R23 の CPU のスコアが載ってます。後ほど実際に試してみましょう。続いては内蔵グラフィックですね。こちらはラデオンベガ8 GPU 搭載しているみたいです。個人的に AMD の内蔵グラフィックは割と強いと思っているので、この辺も後ほどゲーム性能等を見ていきましょう。続いてはエアフローの仕組みですね。こちらは上面から空気を吸って、後ろ側に排気をするタイプみたいです。ライゼンというと爆熱のイメージがあるので、どのくらい冷やせているのかも気になりますね。続いてはストレージですね。こちらは後付けで容量を足せるみたいです。メモリも増設可能。となるってことは、こちらはメモリがシングルチャンネルになっているということですね。メモリがシングルチャンネル。あとはモニター3台出力可能や、細かいスペックが載っていました。で、こちらの RZ ボックスなんですが、公式ページに販売をしておりまして、料金が77,827円となっています。また今回この動画を見てる方向けの割引クーポンをいただいたので、気になる方は概要欄からチェックしてみてください。Amazon でも同様に88,800円の9000円引きクーポンで、79,000円での販売となっております。公式ページの方がちょっと安いですね。ではこのパソコンが約8万円の実力があるか見ていきましょう。ということで開封していきます。こちらの RZ ボックスは以前、Ryzen 9搭載モデルもあったみたいなんですが、現在は販売終了しているみたいです。まあクロックとかは違いますが、コア数とかは今回の Ryzen 7 5800H と変わらないんですけどね。ということで箱を開けると何やら黒いものが出てきました。中身は保証書や説明書などが入ってました。説明書は日本語にも対応しているので初めての人でも安心ですね。ではさらにその下を見てみましょう。上蓋を開けると本体と付属品が出てきました。こんな感じでしっかりと梱包されていますね。ではまずは付属品の方から見てみましょう。こちらには電源が入ってました。電源以外は何にも入ってなかったです。で、こちらの電源ケーブルなんですが、このように抜け止めコンセントとなっています。これ安全でいいんですが、使用する際には対応のソケット、または変換コネクタを使わないといけないので注意ですね。電源はハントキーというメーカーで、本社は中国にあるメーカーみたいですね。容量は 19V4.74A で 90W 出力みたいです。では続いて本体を見てみましょう。シュララ。それでは本体を見ていきましょう。見た目はこんな感じで黒を基調に結構いかつい感じがします。フロント部分にはRyzen 7のロゴシールが貼られています。上部と下部は金属製となっており、側面はプラスチック製でした。ミニパソコンですが重厚感がある感じですね。この重厚感と金属部分で CPU の放熱等に影響してくるか楽しみなところではあります。こちらのパソコンの大きさですが、縦 177.5mm×横 188.0mm×高さ 61.5mm とデスクに置いても邪魔にならない大きさとなっています。重さは 1.67kg とやはり重厚感はありますね。ではインターフェース類を見ていきましょう。まずはフロント部分、右から電源ボタン、オーディオ、USB Type-C 2.0、USB 2.0 となっています。USB Type-C が 2.0 なのは転送速度も遅いしちょっと残念ですね。
背面は左から電源、DP、HDMI 2.0、VGA、USB 3.0 が2つ、USB 2.0 が2つ、RJ45 LAN が2つとなっております。背面の USB の数はかなり多いですね。では続いて起動準備をしていきましょう。まずはキーボードとマウスの USB を挿します。ミニパソコンなので、こういう時は無線の方が配線がスッキリしていいですよね。確かに有線だとごちゃごちゃするもんね。続いて LAN を取り付けます。こちらは無線でインターネットをつなぐ方は必要ありません。続いてモニターにつなぐ HDMI ケーブル。そして電源を取り付けます。はい、これで起動準備ができました。それでは電源を入れてみましょう。スイッチオン。初回起動時は再起動等がかかるので少し時間がかかりますね。中衛のロゴが出て。初回は Windows のセットアップが始まります。こちらは基本的に画面に従って進めばいいだけなので、カット。初期セットアップを済ませて、検証用のデータを入れたところまで終わりました。こちらの中衛のミニパソコンですが、特に余計なソフトとかは入ってないので、そこはかなり良いですね。せっかくなので起動からデスクトップ画面が表示されるまでの時間も計測してみましょう。はい、デスクトップ画面まで22秒でした。これはかなり早いんじゃないかなと思います。ではここからはいろいろと性能を見ていこうと思います。果たしてどこまでいろいろできるのか。シュララララ。ではベンチマークを行く前にスペックのおさらいです。CPU は Ryzen 7500H で8コア16スレッド、クロックは 3.2 から 4.4GHz。ノート用 CPU ということもあり、TDP は 45W です。メモリは 16GB なんですが、こちらはやはり1枚のシングルチャンネルとなっております。そして速度が、2667MHz。確かホームページには、RZBOX は 16GB DDR4 メモリのバージョンを内蔵。動作クロックは 3200MHz で、動作クロックは 3200MHz で、3200MHz で。ホームページとの記載がちょっと違いますが、とりあえず来たものがこれなのでこれでやっていきましょう。M.2 の速度はリードが 2528Mbps、ライトが 1203Mbps なので Gen 3の M.2 SSD が搭載されているみたいですね。ついでに動画等も見てみましたが、ここら辺は特に問題はありませんし、画面を全画面に切り替えたりもしてみましたが、特にもたつきもなく快適に見ることができました。あとはタブを複数開いても問題なく使用できました。ではベンチマーク行ってみましょう。シネベンチ R23 ということでいつものシネベンチやっていきましょう。さすが8コア16スレッド、シネベンチの進み具合が違いますね。あれ、ちょっと温度が。これはなかなか高くなりそうですね。では結果を見てみましょう。マルチが 11,185 ポイントと 11,097 ポイント、シングルが 1,344 ポイント。CPU 温度がアイドル時 47.9 度、マルチ中の最高温度が 98.9 度と 100.4 度。100度。 CPU は高負荷時だと冷やしきれてないみたいですね。あくまでこれは CPU を 100% フルに稼働させている時なので、動画視聴などの使い方には問題ありません。ゲーム中については次のベンチマークで確認してみましょう。ファイナルファンタジー14設定はフル HD で、左が最高品質、高品質デスクトップ、標準品質デスクトップで行いました。ノート用 CPU なのでデスクトップはきついかなと思ったんですが、やはりデスクトップ用の負荷ではきつそうでした。フレームレートもどれも10代だしね。ということで結果を見てみましょう。左から1759、1843、2885のどれも設定変更が必要という結果でした。まあデスクトップ用じゃ仕方ないわね。では次。ファイナルファンタジー15。FF14 の結果があれだったので、今回はフル HD の軽量品質のみやってみました。ゲーム系ベンチ中でも CPU の温度は少し高めですね。
まあノート用 CPU って基本的に温度が高めなので仕方ないっちゃ仕方ないですが、ミニパソコンなのでもうちょっと抑えられた方が嬉しいですね。では結果を見てみましょう。結果は1497の動作困難でした。まあ FF15 ベンチマークが動いただけでもすごいですけどね。では続いては実際のゲームをやってみましょう。モンスターハンターライズ。モンスターハンターライズもやってみました。実際の FPS に関しては映像を見ていただければと思いますが、やってみた感想としてはグラフィック設定高はできなくはないけどやりにくい、グラフィック設定中はそこそこ遊べるけどちょっともたつく、グラフィック設定低は割とスムーズにできる、そんな感じでした。設定に応じて FPS にもかなり差が出てるからわかりやすいかもね。ですね。そしてゲーム中の CPU 温度なんですが、こちらもやはり80度から85度という感じでした。では続いていってみましょう。エルデンリング。設定はフル HD の画質設定低で行いました。いやむしろ低とはいえ、ゲーム自体が動かないと思っていたのでこれが動いたのは正直びっくりしました。このゲーム、割とスペックを要求するゲームなので、内蔵グラフィックで動くってすごいですよね。まあ FPS はもちろん高くはありませんが、できなくはなかったです。では次。フォートナイト。設定はフル HD で 3D 解像度と描写距離マックスのパフォーマンスモードで行いました。さすがフォートナイト、割と動かせてますね。地上に降りてからも FPS が60以上出ているので、こちらは遊べそうですね。もちろん快適に、とまではいけませんが十分でしょう。では次。Apex Legends。このチャンネルといえばもう必ずと言っていいほどやってる Apex ですね。設定はフル HD の競技設定でやってみました。比較的軽い訓練場ですがすでに20から 30fps しか出ていません。このまま爆発シーンも見てみましょう。やはり重そうですね。実際の戦闘にも出てみました。上空時はかなり重く画面のカクつきが目立ちました。これはカクカクね。地上でもフレームレートは30前後で、実際の戦闘時の様子も見ていただきましょう。画質を下げればもうちょい遊べるかもしれませんね。痛い痛い。シュララ。では最後に開けられるところを開けてみてどんな風になっているのか見てみましょう。本体下部にあるネジを8個外していきます。ではオープン。はい、中身はこんな感じになってました。 M.2SSD のスペースが1スロット空いているのと、メモリも1スロット空いていました。で、こちらに搭載されていた M.2 なんですが、 B-WIN と呼ばれるメーカーの SSD で、こちらは中国製のメーカーみたいですね。せっかくなのでメモリも外してみましょう。はい、こちらもストレージと同じ B-WIN というメーカーのもので、PC42666V の 16GB が搭載されていました。メーカーさんに聞いてみたところ、メモリ速度なんですが、ロットによって製品の仕様が異なる場合がございます。って帰ってきました。そしたらホームページの 3200MHz は記載しない方が。せっかくなのでうちに DDR4-3200MHz の 8GB が2枚あったので、こちらを取り付けて先ほどのベンチマークをもう一度やってみました。その結果がこちら。シネベンチは変わりありませんでしたが、ゲーム系ベンチやフォートナイトはかなりスコアに差がありました。性能的には全体的に約 18% もスコアが上がっているので、これは中衛さん、最初から2枚組で販売してください。はい、ということで今回は、中衛のミニパソコン RZBOX をご紹介しました。ノート用 CPU とはいえ、普通使いなら全然問題ない性能のミニパソコンでしたね。ゲームに関してはちょっと残念なところもありましたが、発熱の高さもちょっと気になったわね。ゲーム中も割と CPU 温度が高かったですしね。でも悪いだけじゃなくアイドル時の消費電力は約 10W で、ゲーム時などは約 68W の電力というとかなり省エネなパソコンかなとは思いました。確かに消費電力が低いと家計にも優しいしね。もしこの商品が気になる方はぜひ概要欄から見てみてください。ということで本日はここまで。もしこの動画が少しでも参考になったら、ぜひ評価、チャンネル登録よろしくお願いします。
ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またねー。